歌舞伎俳優の中村勘九郎、41、七之助、39、兄弟が16日、大阪市の関西テレビで行われた、姫路城、世界遺産登録30周年記念平成中村座、姫路城、公演、5月3から27日、同所の取材会に登場した。二人の父、中村勘三郎さんが2000年に、江戸時代の芝居小屋を模して作った平成中村座。関西での開催は2年の大阪、扇町公演、10年、15年の大阪城、西の丸庭園に続き8年ぶりで、姫路城三の丸広場で行われる。昨年の春行公演で、姫路を訪れた際、トークショーでファンから姫、道での中村座の公演を期待され、曖昧な答えを返していた。勘九郎によると、すでにその時には、開催が決まっていたそうで、うちの父の遺伝で言いたくて仕方なかった。でも、みんなから、絶対に言わないで。やりたいですくらいで止めといて、言われててと弁解。七之助が、赤穂浪士の討ち入りの思いですよと言いたいけど言えない、苦しい胸の内を明らかすと、勘九郎は、俺たちは、赤穂浪士にはなれないなって言ってましたと苦笑した。国宝姫路城を背景にした舞台に、日本が誇る建築物と芝居小屋っていうのは、昔だったらあんな近くでやったら打ち首ですよ。姫路の方が30周年で来てくれとおっしゃってくれたので実現した。全国のお城持ちの皆さん、来てくれって言ってく、出たら中村座行きますよ、とアピールした。公演では、播州皿屋敷、いわし屋平れに引き網、いわし売り恋の、引き網、棒縛り、天使物語を披露する。中村座を残してくれた、勘三郎さんは2012年に亡くなった。七之助は、あっとい、間でしたね。日に日に、父としての存在は、もちろん、中村勘三郎という役者の喪失感が出、深くなっていると話し、父が中村座を残してくれた、ありがたさ。僕たち二人だったら案は出ても実行に渡る、すことができなかったかもしれない。これを残してくれたのは、つばれ、らしいこととしみじみ。勘三郎も、うちの父って、ニュースとか取材で取り上げられるときに、新しいも、作っている人と囚われがちですが、彼ほど古典を愛している人はいない。平成中村座という劇場ではない芝居小屋で古典が、演じられるのを喜んでいたし、そこを残してくれてた。この中村座を一生かけて守って発展させていかなければならないという宝物と宿題をもらっている感じですと父に感謝した。